どうやってする？それが5ね。じゃあママは？パパは？誰が一番大きい？声が。パパが大きい？本当？ママのくしゃみの顔もう一回して。ママのくしゃみの顔して。くしゃみするときの。いいよ、待とうじゃ。待とうじゃ。そんな可愛いママ。じゃあそんな可愛い顔するの。5の顔は？じゃあパパの顔は？パパだけ大きいね、声が。そう。そしたら同じ水が出る。鼻水が出るね。どうやって？いっぱいね。よし、行こう。ダえ？メ。あれだけあれてくるね。これはどうやってあれてくるね。あれてるこれてくるね。あれてるこれてくるね。お願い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 。